ピアノが壊れちゃいました。僕フォルテ、おはようございます。フォルテです。シャキン、本日は私の塗ったピアノ、しばらく皆さんとお会いしてなかったんですけども、まあ本日調律しまして、またこっちのピアノでまた配信をやっていこうかなと思うんですけども、今日調律さんが来た時に言われました。ピアノの鍵盤が剥がれそうですと。で、これ他のところでもちょっとね剥がれそうになってきてるんですけども、まあ理由としては接着剤、ここにね接着剤が、このことか、接着剤があるんですけど、ここがちょっとね薄くなってきて、あとで剥がれやすくなってて、でやっぱあのヤマハの、まあ僕のこのピアノなんですけども、確かこのピアノの年代ぐらいのピアノは結構剥がれやすくて、今交換してるっていうことだったので、まあ無料でね鍵盤を交換してもらえるってことだったので、塗り直してもらえるってことだったので、ちょっとねまたお願いして、また後日直って帰ってくるっていう感じなんですけども、ちょっとね皆様にもね、多分もしかしたらねこうやって鍵盤が剥がれたことある方とかいらっしゃるんじゃないかなと思うので、もしねちょっと剥がれそうとか、なんかちょっとね不安上がってきたっていうね悩んでる方とかもいると思うので、ぜひ参考にしてもらって、調律師さんとか、あと近くのねあの担当者さんに確認してみてくださいっていう報告です。で、やっぱりねちょっと演奏してるとカチッってなっちゃうんですよ。わかる？この音、この音が今ならんかったけど、なりやすくなるんです。ならんかった、なったみたいな感じになっちゃうので、まあこれは本当にあることです。そして結構ねここがね笑っちゃったりとかすることもあることなんですけど、まあぜひ対応してもらえたらなと思います。で、まあ自分でできる DIY 対応策としては、まあ瞬間接着剤とかでここ貼ってもらっていいらしいです。で、横の鍵盤とかにこうやってくっついちゃうと動きが悪くなるので、なんか例えば紙に接着剤とかをつけてちょっとだけね入れてシュッってやるみたいな感じだと、臨時策としてはいいそうなのですが、まあちょっとね心配があるときはチョリツさんとかに聞くといいと思います。まあ僕はねその方法を教えてもらったんですけど、まあチョリツさんがまたやってくれると言ってくれたので、まあそれで僕はお願いすることにしました。じゃあどのくらいダメージを与えると剥げるのかちょっとやってみますね。じゃあせっかくなんで、このドの音なんで10の1で攻撃してみたいと思います。気にせずにいきます。あ、やっぱ気にしちゃった。もう一回、あ、やっぱカチッって音鳴ったの分かる？カチッって音鳴ったの。もう一回いくよ。ちょっと聞こえる？集中攻撃したので大丈夫やった。ちょっとねやっぱ弾いた時にカチッカチッカチッって音がすると思います。まあこれはもしかしたら画面上では伝わらないかもしれないんですが、弾いてる側はすごい気にします。そしてまあ皆様もね悩んでる方とか絶対いるだろうなと思ったので、もうこれはね時代によって接着剤とか変わるらしくて、なんか話聞いたところによるとなんか剥がれやすい可能性があるピアノがあるってことなので、気にしないでください。まあ僕は気にせずまた直してやっていきたいなと思うので、よかったら参考にしてみてください。ここまで見てくれてありがとうございました。それではバイバイ。